ミッションを説明しましょう未来主はオーメルサイエンス社。目的は BFF 社の主力アームズフォートスピリットオブマザーウィルの排除となります敵アームズフォートの主兵装は大口径の長距離実弾兵器です図体ばかり大きな時代遅れの老兵ではありますがその威力射程距離はそれなり以上の脅威ですそのため 依頼主からは VOB の使用をご提案いただいています確かに VOB の超スピードがあればたやすく敵の懐に入り込むことができるでしょう懐に入った後は敵アームズフォートの各種に配置された砲台を狙ってください砲台の破壊から内部に損害が電波しやすいという構造上の欠陥が報告されています随分とずさんな設計ですが、ね、まあ彼らだと所見そんなものです 説明は以上ですオーネルサイエンス社はこのミッションに注目していますくれぐれもよろしくお願いしますねミッション開始 BFF のアームゾローンとスピリットオブマザービルを撃破するまずは VOB で一気にヒガの距離をつねる 使用限界だ。パーチする。敵手砲の威力は馬鹿げている。解凍。キルドウ 仕留めるぞ。 マザーウィルの撃破を確認。ミッション完了だ。なんとか橋の傭兵になってきたな。なお前。 間違いありません、ローリー様。体は情報の精度を確認しています。ふん。仮にもリンクス、本来そういうものだろう。だといいがな、アルテリン襲撃波はどうなっている堂々とクレイドルの予定を狙われ、全て不明、撃つてなしなど、管理者の存在意義が問われるだろう。その通りだ。 ルールを守れないのであれば静かに退場してもらうほかはないそれがラインアークであれレイレナザーたりの防衛であれ